皆さんこんにちは、古仙田塾の古仙田です。春休みの企画第3弾ということですね。塾通う必要ってある？古仙田学習塾の塾長であるこの古仙田もですね、この疑問にお答えしていこうというふうに思います。端的に、まあ、答えから言うと、まあ、塾通う必要ある、必要ってあるね、あります。ありますね、絶対に。まあ、塾の先生ってないですよって言ったら、ちょっとまあそれもそれでおかしいので、あるというふうになると思うんですけど、まあ、どんなことがね、いいのか、どんなことを塾通うことによってどんなメリットがあるのかっていうことを話していこうと思うんですけど、まず、学校とは違うんですよね。塾は学校ではありません。ただ、じゃあ、学校、ね、塾、じゃあ、通ってくださいって学校が悪いかって言ったらそうじゃありません。学校もいいんですよ。学校も良くて、やっぱりね、あれだけの集団の中で、ね、いろんな大人のね、先生がいて、そういう人と接し合って、触れ合って、まあ、生活を送っていくっていうところで、やっぱり価値があります。で、ただ、じゃあ、学校、まあ、人数がね、少ない、過疎地域の学校とかっていうのもありますけど、大抵のね、学校がね、クラスにいたら20人、30人ぐらいの人がバーッと席を並べていて、毎日先生が立って教えてくれるという形をとってますけど、もちろんね、塾でも、そういう形態の塾もね、ありますし、私たちの古仙田学習塾、古仙田塾も、グループ授業っていうふうにはなってるんですけど、ただやっぱり、塾ってなると、例えば個別指導とか、ね、グループ指導とかグループ授業みたいな感じで選べますよね。さらにうちの塾はグループ授業といってもそんな学校の20人30人もいません。多くて10人近くくらいまで、しかいないんですよね。でそうなると、学校の勉強とは違ってやっぱりその私たち塾の先生はですねめっちゃ見ます。気持ち悪い感じになっちゃったんですけど、お子さんたちのことをね、皆さん塾生のことをですね、すごく一人一人、見られるんですよね。で、学校先生もね、見ているとは思うんですけど、やっぱり20人、30人を一気に見てるのと、個別指導とかで、数人ずつとか、グループ授業、少ない人数のグループ授業で何、10人ぐらいずつを見てるのだと、まあ、見方というか見る質が変わってくるんですよね。で、私たちがそのね、塾生の皆さんを見て、まあ、勉強とかね、こういうふうに考えてるんだなっていうことを、修正していくとね、こういうふうに考えていけば勉強できるようになるよっていうことを、しっかり、個別に見られるので、そういうことを変えていけるんですよね。さらに、私たちの学校とまた違うのが、会う時間が少ないんですよ。塾で会う時間が少ないので、そうなると、まあ、四六時中ね、一緒に、いても嫌だと思うので、ご先代がね、横にいてね、嫌だと思うので、あれなんですけど、会う時間が短いので、より一層、その会った時間だけで、その、勉強の内容っていうよりかは、考え方変えてもらうと。こういうふうに考えて、家で勉強するとか、学校の授業を受けると、成績上がっていくよってことを伝えて、短い時間でギュッと伝えるっていうことを使命にしてるんですよね。なので、塾通う必要ってあるのっていうのは、なんかどうしても、塾と学校、同じなんじゃないかなっていうふうにね、思っちゃうことはあると思うんですけど、学校は学校で良さがあるとね。塾は塾で別の良さがあって、特に古仙田学習塾では、皆さんにもう考え方を変えてもらって、成績を上げるためにはどうすればいいのか、自分の能力を向上させるためにはどうすればいいのかっていうことを学んでもらうっていうのが、うちの塾の、やってることなんですよね。なので、そういった意味で、もし勉強の仕方とか、自分の能力の上げ方みたいなのを、習得するっていうためには、まあ、この場合は古仙田学習塾ですね、塾っていうのは通う必要がある。さらに、まあ、勉強実際成績上がった子いるのかなってことなんですけど、うちだとですね、僕も正直すごい頑張ってるなと思うんですけど、うちに通い始めてからなんか猛然と、僕が見てる間にものすごい勉強して、まあ、もちろんね、こうやってやるといいよっていうことをアドバイスしたんですけど、その子のやっぱり受け取り方が柔軟性があったので、ものすごい勉強し始めたんですよ。楽しいって言ったら成績上がるのが。で、結果的にそれで、定期テストとか100点ぐらい、合計だ、点数上がったんですよね。100点ですよ。3桁上がりますからね。それって、まあ、塾がね、塾のおかげだ、塾だけのおかげだったわけじゃないですけど、やっぱり塾に通って、なんかこう、きっかけとか刺激があると、そういうふうにやっぱり皆さん変われるんですよ。なので、まあ、ちょっとね、勉強の刺激足りないなとか、どうしたらいいかなって、ちょっとでも悩み抱えてたら、なんか塾に通ってみるといいかもしれません。
塾の先生っていうのはなんか刺激を与えてくれるんですよね。しかも塾の先生って刺激を与えるの結構好きなんですよね。刺激を与えるっていうか、皆さんが変われるためにはこうだよああだよみたいな感じで結構言う先生が多くて、子センターもそうです。皆さん子供たちにこう結構ね熱くね、こういうふうに考えたらいいんだ、こういうふうに考えると絶対成功するんだってことを結構お伝えしているので、何か少しでも悩みね、まあ学校のね生活の悩みでもいいです、勉強の悩みもちろんね、勉強の悩みとかっていうのがなんか心にあった時にはもうちょっと相談に行くぐらいの感じで、まあ、体験授業ですね、受けたりとか話してみると、あ、こんな人もいて、こんな風に話してくれる人もいるんだっていう風に分かると思うので、ぜひ塾ね、まあ、通いまで行かなくても、活用してみると、行ってみるといいかなというふうに思います。ということで、今日もちょっと真面目な話でした。塾に通う必要ってあるのっていうことについて、皆さんにちょっとお話ししてみました。ありがとうございました。